皆様こんばんは。9月の4日午後7時47分を回ったところでございます。ビットマン TV のお時間でございます。このチャンネルではですね、仮想通貨関連の最新重要ニュースや、あとはチャート分析を通しまして、皆様の資産を10倍、100倍、1000倍にするようなお手伝いをさせていただきたいと思っておりますので、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、それではですね、本日週明け月曜日の配信をパリパリガンガンと行っていきたいというふうに思います。皆様いかがお過ごしでございましょうか。私もね、まあ、夏休みが終わりまして、9月、まあ、一発目の月曜日ということでね、まあ、頑張って仕事場に行ったわけでございますけれども、2時間半から3時間で、私のタイマーは切れるというところでね、まあ、その 2時間から3時間の間にね、すべてを凝縮して、仕事パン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 こなしているわけでございますけれども、まあね、なかなか、いかんせんどうなのかと、頭を使う仕事を一応ね、建前としてやらさせてもらっておりますから、まあ、建前じゃないんでございますけれども、まあ、一生懸命ね、やらさせてもらっておりますので、まあ、頭も疲れて、そしてどうでございましょうか、帰宅をしてきて、YouTube の配信、口も疲れてということでね、この配信が終わったらもうほぼほぼ抜け殻のような状態になっているわけでございますけれども、頑張って頑張って喋ってねいきますので、ぜひとも皆様よろしくお願いいたします。もうね、夏も、終わりということでね、秋に入ってきて冬になってということで、まあまたまた楽しみなね季節が訪れてくるわけでございますけれども、2023年ね残り4ヶ月でございます。頑張ってね、みんなで楽しく過ごしていきましょうよというところでよろしくお願いいたします。仕事もね、当然、週明けでございますから、今日から始まっている方もいるのかなと、やっぱりどうでしょう皆様、一週間のうち、どの曜日が一番嫌いっていう風にね、思うわけでございますけれども、私、ビットマン TV はね、木曜日が、いかんせん大嫌いということでね、木曜日あたりかな、やっぱりあんまり好きじゃないのはね、やっぱりこうね、テンションが上がってくるのも当然でございますよ。金土あたりです。もう金土、フライデー、サタデーのビットマン TV という風にね、覚えていただけたらなという風に思いますので、よろしくお願いいたします。月曜日もね、結構好きよ。うん、休み明けでね、一発目、こう気分も新たにリフレッシュしてガーンとね、今日やってやるぞ、行くぞ今日からって言ってね、2日目の火曜日あたりからもう全て激震しているというところで認識していただけたらと、まあ冗談でございますけれども、まあ月火水ぐらいまではね元気ピンピンで、で木曜日あたりにちょっとだるくなってきたなと思って金曜日バーベキューやるぞって言ったらね、もう本当に週明け月曜日レベルで元気ピンピンになるみたいな形でね、私のルーティンでございますけれども、まあそういった形で捉えていただけたらと、とにもかくにも、木曜日が大嫌いなビットマン TV 以上でございます。よろしくお願いいたします。で行きましょうよ行きましょうよ、週明けでございますから口もバリバリ回ってくるということで、今ね皆様に見ていただいているのがビットマン TV のツイッターの方にねなります、 X の方になります。で先ほどねポストさせていただいたわけでございますけれども、今ね、ビットゲットさん、KCGI を開催しておりまして、まあ、そこに絡めて、新規登録者様に対する、新規ユーザー様に対する、キャンペーンをね、同時進行で打ち出しているような状況でございます。かなりね、いいキャンペーンになってるんじゃないかな、というふうに思いますよ、こちらは。二つございまして、まず一つ目が、新規登録&KYC ですよね、本人確認。この本人確認がレベル1、のみで結構でございます。それを完了していただきましたら、2000円相当の BGB。BGB というのは、ビットゲットさんのね、取引所通貨になります。 BGB をプレゼント。そして丸2番目が、登録したと1週間、余裕があります。1週間以内に入金をすると最大ね5200円のボーナスをプレゼントということで、ちょっと詳細を押してみましょう。詳細をね押していただきましたら、まあ、ある程度詳しく載っているところかなと。期間に関しましては9月30日土曜日の午前11時までが、期限となります。でこちら、新規登録の方に関しても、あ、そうですね。新規登録の方、新規登録プラス、KYC レベル1認証を完了してくださった方に対する、この2000円相当の BGB は、先着800名様限定でございます。で、入金に関しましては、10テザー以上の、まあ、資産をね、入金していただけますと、1000円から5200円という幅がございますけれども、まあ、300テザー以上ね、入金してくださいましたら、マックスの5200円分が、ボーナスとしてもらえますよと。こちらも右側に上限人数、人数上限っていうのが書いてありますから、こちらね、まあ、早い者勝ちよというところでございますので、ぜひともぜひともね、ビットゲットさんのアカウントでお持ちでない方、今までね、使ったことないよという方ね、こういったキャンペーンをね、ちょっと利用していただければ、まあ、お得になるかなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。まあ、とにもかくにも、アカウント作成とね、KYC を行うだけで2000円ゲットできるというところでございますから、まあ、2000円をね、もらって、まあ、引き出していただいて、何かしら、皆様のね、昼食代であるとか、まあ、ランチ代ですよね。そういったところに使っていただけたらなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。まあ、お得キャンペーンがね、開催されているところでございます。で、アカウントに関しましては、
こちら、ビットマン TV のね、専用リンクを、この X の方にも、講座解説はこちらという形で載せておりますし、あとはこの動画のね、説明欄の方にも、ビットゲットさんの、リンク、ビットマン TV 専用リンクをね、ご用意させてもらっておりますから、もしよろしければね、私、ビットマン TV の専用リンク、先物手数料が、30% 割引、永久的に 30% 割引っていうところがね、適用されますので、運営さんの方で作るとね、15% 割引、まあ、それでも十分安くなるんですけれどもね、専用リンクを使っていただきますと、倍の30% 割引という形になりますので、より一層ね、割引率が高くなりますから、ぜひともねご活用なさってみてください。よろしくお願いいたします。はい、で行きましょう行きましょう。本日の内容なんでございますけれども、ご案内はね以上となります。またにもかくにも、KCGI に絡めて新規登録者様に対するキャンペーンをね打ち出しておりますので、ぜひともねビットゲットさん使ってみてください。で行きましょう。今日の内容はちょっとね重要ニュースが多いでございます。4つございまして、さくりと行きましょう。まずはお一つ目こちら、はい、ビットコインのクジラ様が、15億ドル相当を積み増ししているということで、まあ、クジラの動きがね最近活発になってきているらしいでございますよ。いきまーす。ビットコインの大規模投資家クジラは最近の弱気相場でも保有量をね、ビットコイン保有量を大幅に増加をさせていますと。で、暗号資産分析会社イントゥーザブロックのデータによると、ビットコイン供給量の少なくとも 0.1% を保有するアドレスが、まあ、0.1% と言ったとしてもですよ、言ったとしても725億円、相当ですからものすごく、金額的にはね、大きい金額を保有しているということでございます。はい、その供給量の少なくとも 0.1% を保有するアドレスが8月後半の2週間で、保有量を合計15億ドル約2175億円増加させたということでございますね。まあ、かなりの量をね増やしていったと。供給量の少なくとも 0.1% を保有するアドレス自体がってことですよ。で、Into the Blockのリサーチ責任者の方はこの増加について、中央集権型取引所への流入がゼロに近い中で発生しており、単に取引所アドレスに資金が移動しているのではなくて、本質的な買いの需要があることを示唆していると指摘したということですね。中央集権型取引所の流入があるということは、まあ、ある意味それはね、売るつもりがあるので、中央集権型、例えばさっき言ったビットゲットさんであるとか、バイビットさんとかね、バイナンスさんとか、ああいったところに、ビットコインを送るということは、売るつもりで送るっていうのが、まあ、ある意味メインでございましょうから、それがゼロに近い中で、こういったことが発生していると。だからもう、とにもかくにも、需要が今、急増しているというところでございましょう。いきます。何が要因か、 ETF 期待で楽観的に、 ETF って言っちゃいましたね、ごめんなさいねETF 期待で楽観的にと、クジラの売買は市場に大きな影響を与える可能性があるため、暗号資産ウォッチャーは市場の動きを予測するためにクジラの行動をね、まあ、注意深く観察していますと。で、今回の購入はビットコイン価格が2ヶ月ぶりの安値に下落した後、ビットコイン ETF を上場させることを目指すグレースケールインベストメンツに対してアメリカ裁判所が有利なね決定を出したことによって一時的に上昇した時期に行われましたと。まあ、SEC との裁判に勝ったということですよね。あの GBTC ね、あちらを現物のビットコイン ETF に、の転換させるっていうあの裁判をやっていたじゃないですか。あそこに対する、まあ、裁判をねやっていたわけでございますけども、そこに対してねグレースケールが、まあ、勝訴したということですよ。で、Into the Blockのデータによると、ビットコインが6月以来の安値となる2万6000ドルを下回るまで 10% 以上急落した8月17日以降に初めて、クジラが保有量を増やしましたと。で、その後29日にグレースケールにね、有利な決定が出されたことを受けて、その週にも保有量を増やしている、ということですね。で、連邦控訴裁判所は、グレースケールビットコイントラストの ETF への転換を求める、これですよね。グレースケールの申請を、したことを見直すように SEC に命じたというところですね。見直しなさいと、転換を、求めているんでしょ、それを却下するんじゃなくて、まあ、申請が通るように見直してくださいねってことも SEC に命令したわけですよ。で、アナリストらはこの裁判所の決定をアメリカ初のビットコイン ETF の上場に向けた重要な前進であり、新たな層の投資家がビットコインによりアクセスしやすくなるものと解釈をしたと。で、しかしこの決定によって起きた一時的な上昇分は帳消しになって、まあ、全戻ししましたからね。ビットコインは9月1日には2万6000ドル下回りましたと。で、アウトミロ氏は今回の保有量増加について弱い値動きにもかかわらず ETF の決定が近づくにつれて機関投資家がビットコインに楽観的になっていることを示唆していると指摘したということで、まあ、とにもかくにもね
8月後半あたりから、クジラ様たちが、ビットコインの保有量をね、どんどんもう15億ドル相当、2000億円以上を積み増していますよということでございますから、まあ個人投資家の方々はね、売りをしているところなんでございましょうか。大きなところはもうとにかく保有と、保有量を増やしていっているところでございますから、こういったところもね、やっぱり気にかけておくべきかなというふうに思います。で、次行きましょう。で、あと一つね、今回のニュースではあげませんけれども、仮想通貨というね、全体的な、Google の検索数、全体的な仮想通貨というね、キーワードに対する検索数が、ここ5年でね、もうほぼ最低ラインまで落ち込んでいるらしいでございます。ですから、それほど、個人投資家の方々がね、また仮想通貨というもの自体に対する興味が、もう完全に薄れていっている、もうね、ないもののとして考えている、っていうふうに捉えられるのかなと、Google の検索数が、仮想通貨というキーワード自体がね、もう5年来で、まあ、最低水準を叩き出しているということなんでね。だそれに反して、機関投資家の方々は、ビットコインをね、ちょこちょこちゃんと積み上げておりますよ、というところでございますから、こういったところがね、後々やっぱり価格上昇に大きく、やっぱり繋がっていくでしょうからね、意識しておいてください。はい、で、次行きまーす。次は、リップル関係の話。こちらも、クジラ様の話。ホエールアラートですね。XRP の大量送金を検出。これ、いい方向らしいです。行きましょう。はい。仮想通貨追跡プラットフォーム、ホエールアラートによると、9月の2日に、XRP トークンに、大量購入の動きがね、検出されたと。で、ホエールアラートによると、バイナンスから未公開のウォレットへと6606万リップルが移動されたということですね。で、この動きによりまして、その潜在的な価格影響についての憶測が高まっていますと。で、XRP のエコシステムでは、リップル社によって大量の XRP が安全なエスクローアカウントに移されている。で、突出すべきは、約1億4692万7854ドル相当の3億リップルと、あとは5億リップルがエスクローに預けられたとのことだ、ということですね。で、この動きは、リップルと SEC との法廷闘争が続いている最中に起きていると。で、リップルの弁護団は最近、XRP が証券ではないとする、トーレス判事のね、7月の裁定に、対する SEC の控訴に対する見解を示した、ということですね。で、リップルの弁護団は、中間控訴の必要条件が満たされていないと主張をして、裁判所に訴えの却下または停止をね、要請したと。だから、まだまだね、SEC 対リップルっていう構図は続いていく10月あたりにまた動きがあるんじゃないかというふうに言われておりますけれども、まあ、リップル側の弁護団はね、まあ、とにもかくにも、訴えの却下をしてくださいということで、まあ、言っていると。で、最近 XRP の取引が大幅に増加をしており、7ヶ月ぶりのオンチェーン取引の高さと、3ヶ月ぶりの流通のピークを記録。で、これらの指標は、XRP エコシステム内での関与と、活動のレベルが高まっていることを示しており、需要の増加を刺激する可能性がありますと、まあ、価格上昇にね、繋がっていくかもなということですよね。で、1ドルへの XRP 価格の道のりは不確かではあるが、XRP エコシステムに関連する出来事は、引き続きトークンの価格と投資家の憶測に影響を与えていると。まあ、リップルね、まあ、裁判がかなりね、まあ、長引いているところなんですけど、最近もね、あちらでございますと、ウエスタンユニオンと、まあ、提携を行う、みたいなね、まあ、そちらがもう、実質、まあ、されるんじゃないかっていうふうにね、まあ、もう言われております。ほぼ核みたいな感じで言われておりますけれども、まあ、そういったね、国際間送金でものすごく大きなウエスタンユニオンと提携をしようもんなら、ああいったところでのアプリにね、XRP っていうものが追加されて、国際間送金がより一層便利になってくるっていう側面があります。そういった意味で言うと、ね、XRP の、まあ、言ってしまうと、使用用途ですよ。ここがさらに一般の人々により一層受け入れられていくっていう側面になると思うんですよね。言ってる意味わかりますかね。だから今はなんかほら大きなね銀行とかがガンガンほら使っていく提携していく XRP をみたいな感じで言っておりますけれども、それがさっき言ったウエスタンユニオンみたいな、まあ国際間送金、ほら普通に例えばね海外に出稼ぎに行っている方々が自分のお国の家族にですよ、お金を送るときにね、今までだったら手数料もそうだし、まあ時間もある程度ねかかっていたところが、そういった、ウエスタンユニオンみたいなめちゃめちゃ大きなね、ところと提携することによって、リップルがそういった今まで国際間送金で面倒だったところをものすごく排除してくれるような状況になりますから、早くて安くてというところが実現できて、一般の方々によりね、浸透していくんじゃないかなというふうに思いますから、そうなると、もう当然でございますけども、もう想像しがたくはないでしょ？普通の方々がね、XRP を、購入して、まあ言ってしまうと流通がものすごくね、激しくなってきますから、そういった意味でもいい影響がね、出てくる価格にね、可能性がありますので、ここはね、意識しておいてください。よろしくお願いいたします。使用用途が増えるってことは、流通量が増えるってこと、出来高が当然ね、かなり高い位置で推移してくると思いますから、必要になるってことは金額が上がっていくっていう可能性にもね、大いに繋がっていくでしょう。よろしくお願いいたします。はい、で、次行きます。いや、こちら。ビットバンク関係、ビットバンクが来ましたね、皆さんね。レンダートークンの取り扱いを開始したということで、
国内初、まさかね、ちょっと今日ねニュースに上がってきてたんですけど、ちょっとびっくりした、まさかのレンダートークンが来るとは思いませんでした。ビットバン TV もね、レンダートークンに関しましては、チャート分析をねちょこちょこ入れていたわけでございますけれども、国内上場ということで、ね、バイナンスジャパンさんの方にももしかしたら入ってくるかもね、今後ね、知れませんから注目しておいてください。いきます。ビットバンクが4日にレンダートークンを9月の7日から開始すると、取り扱いをね開始すると発表。でそもそもまあレンダートークンって何なのっていうと、まあここにガチャガチャ書いてますけども、まあ一言で言うならばあれです、まあ画像系処理ね、の通貨。それがかなり早くなってくるよ、みたいなプロジェクト。だから、メタバースあるでしょ?メタバースが、今後世の中により一層浸透してくるんであれば、メタバースがね、浸透してくるのであれば、それに伴って、このレンダートークン、レンダープロジェクトっていうのは、より一層ね、必要になってくるんじゃないかっていうふうに言われてます。だから、メタバースっていうのはそもそも論として、画像の処理がものすごく重いじゃないですか。そりゃそうですよね。ああいった風に込み入ったね、映像を作り上げていくわけですから、画像処理がものすごく、きついんですよ。計算し、能力がかなり高いパソコンじゃないと、まあ作り上げるのも難しいしというところがあります。だからそれを一つ補ってくれるものっていう風に、まあ認識していただいたらね、分かりやすいかなと。だからメタバース関係が発展してくるんであれば、レンダートークンもこれは相乗効果で発展をしてくるんじゃないかという風に言われてます。だからメタバースが今後より一層ね来るんじゃないかと思う方は、投資対象として考えておいてもいいんじゃないかなという風に思います。でそれが国内初上場ということで、まあちょっとこうね、まさかまさかのという風に思ってました。まあね、持っている方はよかったよかったねというところでよろしくお願いします。一応ビットバンクさんの方では9月7日からね取り扱い開始ということで意識しておいてください。はい、じゃ次行きます。もうね、だからレンダートークンを保有している方々が、例えばわざわざね、まあ、日本円に変換するときにレンダートークンを、どうでしょう、一回ねテザーとかに変換して、テザーからリップルに変換して、リップルを国内の取引所に送るみたいな手間はもう省けて、例えばレンダートークン自体をもう国内の方に送れるっていう状況になりますから、いろんな意味で手間がね省けていくよっていうのはね、これは当然いいことでございましょう。はい、で今日の最後行きます。今日の最後はこれものすごくね重要な、かなり重要でございましょう、ニュースでございます。中国の裁判所が仮想通貨は財産であり合法であると判決をしたということで、これはまあかなり大きいんじゃないですか。まあ中国はね、まあ裁判所と、あとはまあ言ってしまうと政府が仮想通貨に対するスタンスっていうのも本当に真逆みたいな感じになってますから、そういった意味でもねちょっと見ておくのは面白いんじゃないかと。いきます。中国現地メディアの報道によると、裁判所の報告書では仮想通貨は現在の法的枠組みの下では合法的な財産とみなされ、法律によって保護されているとの判決をね下したことが分かったと。でこの報告書は仮想通貨に対する中国政府と、書いてますね、裁判所の立場の違いを改めて浮き彫りにしておりまして、仮想通貨の財産属性の特定と事件に伴う財産の処分と題されて、まあそうですよね、例えばねいろんな罰金をしなさいと、だから財産を差し押さえてなった時に仮想通貨が財産って認定されなければ仮想通貨だから差し押さえできないということになる、そういったことを言ってるんだと思います。財産の処分と題されて仮想通貨の刑法上の属性を分析していると。で報告書では仮想通貨の経済的特性により仮想通貨は、法的財産として認められると述べられているということですね。で報告書は仮想通貨の特性に基づきまして仮想資産に関する訴訟は刑事事件と民事事件の統一された見出しの下で処理されるべきであると勧告をしており、これは個人の財産権と社会的公益のバランスの取れた保護を達成するために重要であると報告書は指摘していると。だからさっき言ったやつですよね。本当にそうだと思いますよ。財産差し押さえ、仮想通貨は財産じゃないから差し押さえできませんってなったら、これはね、まあ元も子もねえんじゃねえかってことですからね。で、これまでにも繰り返し司法判断では保有者保護の判断、どういったことか。中国では仮想通貨がね、禁止されているものの、裁判所は仮想通貨に関して対照的な見解を繰り返し提示していると。で、2022年9月、ある弁護士は禁止にもかかわらず、中国では依然として仮想通貨保有者が法律で保護されていると主張をして、2022年5月、上海裁判所はビットコインが仮想財産としての資格があるとの判決を下したと。で、2021年に始まったこの禁止、中国全体での禁止は、世界最大の仮想通貨市場の一つである中国における仮想通貨活動に影響を与えたということで、まあ当然ですよね。で、さらに同年6月、中国人民銀行は銀行と決済プラットフォームに対し仮想通貨取引の促進を停止するように指示をしたと。で、2021年5月はじめ、中国の複数の国家機関はユーザーに仮想通貨の取引をね思いとどまらせており、政府はそうした行動を続ける人々に何の保護も提供しないだろうと指摘をしていたと。しかし長年にわたり中国政府は仮想通貨に対する態度を、まあね柔らかくさせてきておりまして、最近では中国のビットコインマイニングシェアは禁止した後はね当然ゼロだったんですけども、そこから上昇して今では世界第2位にまで上昇しているとも
何のために禁止したのって話になるんですけどね。今では世界第2位まで上昇していると。で、また香港で、香港はまたこれはね、違う感じがするんですよね。香港では、中国は、香港を仮想通貨ハブにするための包括的なデジタル資産計画を承認していると。だから、ちょっと中国本土の方では、まあ、香港をね、なんかこうテストみたいな感じで使ってる側面もあるのかなと。で、ここで香港うまくいけば、中国全体での解禁という形になってくる。そうなると、現物 ETF と同レベルで、ビットコインのね、爆発的価格上昇につながっていく可能性がある。だから、今ビットマン TV が思っているのは、ビットコインの現物 ETF の承認、もしくはもうこれですよね。中国の仮想通貨全面解禁、このニュースが流れてきた、どっちかが出てくれば、今のこのね、悪い状況をおそらくウルトラ一掃するんじゃないかなというふうに思ってる。一気に強気相場にね、流れていく可能性がありますから、これちょっと出てきてほしいよねっていうところで行きましょう。はい。一国二制度の原則に基づく、続きですよ。独自の立場を考慮すると、香港はある程度の自治権を、享受しており、本土が制限的な立場を維持しているにもかかわらず、ここですよね。よりオープンなデジタル資産環境を促進できる可能性がある。だから香港とね、なんかこう中国本土全然こうね、立場が違うんですけれども、ちょっとこうテスト的な意味合いも含めてというところでございましょうか。まあね、政府は禁止しているけども、裁判所関係は財産として、まあ当然認めるべきでしょうと。じゃないと差し押さえ系ができないよねって話になりますからね。まあそれはすごく当たり前のことかなと。で、あとは香港と中国本土の立場が全然違うよねと。テスト的に使っている。そこがうまくいけば中国本土での全面解禁。これが行われれば、一気にね、風向きが変わってくる可能性があるということで、期待はしておきたいところでございましょう。まあね、中国自体もね、この仮想通貨禁止っていうのをいつまでもやっている場合じゃないんだっていうふうに、まあ多分気づいてくると思うんでね。まあ気づいてるかなとは普通に思うんですけれども、それをどこで解禁してくるのかっていうところがね、やっぱりこう気になるところ。来年再来年あたりね、まあ半減期が行われて、あとはビットコインの現物 ETF、この承認もね、まあ当然されてくるかなというふうには思います。そこに被せてね、もし来た場合は、多分パネー相場がね、来るんじゃないかなということで、今ね、さっき、最初のニュースでも挙げましたけども、機関投資家、クジラの方々はどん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 保有量を増やしている。で、仮想通貨っていうキーワード自体を検索している数が、Google の検索数では、過去5年間で最も低い数値をつけているっていうことは、個人の投資家の方々は結構もうそっぽを向いているっていうようなね、状況になってるかなというふうに思いますので、こういった時にも、人々が見向きもしないような時に、いかにね、買い集めができるかっていうところが、ポイントになってくるかなというふうに思いますので、今はとにかく、チェーンスとしてね、捉えておくべきかなというふうには思っており次第でございます。はい、それではね、本日のビットゲットさんのキャンペーンご案内と重要ニュース4つになりました。それではそれでは行きましょう。本日のチャートブレイキパパプーパパプーパパプーパワーよろしくお願いいたします。お願いいたしますと一旦その前に時飛ばし。はい、それでは再開していきたいと思います。チャートはビットコイン、イーサリアム、あとはリップル、そして原則紙ね、 MV 見ておきましょう。そして最後締めくるのはソル、ソルで行ってみたいというふうに思います。では行きまーす。はーい、まずはビットコインですね、行きましょう。ビットコインなんでございますけれども、ただいまの価格が 25,879 ドル、まあ 25,880 ドルあたりをね、推移しているような状況になっております。もうね、もう言わずもがなというか、この重要な節目25,000ドル、これを実態として明確にね、割れ込んでしまいますと、まあ2万ドルに向けて下落をしてくるんじゃないかと、まあビットマン TV ね、まあずっと言っております。で、もう今何週連続なのかな ?1,2,3、まあ今週、まあ今日から始まりましたから、まあ今日は入れなければね、3週連続で、陰線をつけているというところ。で、週足レベル見ていくと、このね、週足の短期、だいたい 28,200 ドルあたりに、今このね、週足の短期の移動平均線が待ち構えておりますけれども、これがね、上のヒゲ発生させて壁となってね、押し戻されていった。で、その流れの中で、ここずっとね、まあ、日足もそうですし、4時間もそうなんですけれども、まあ、ずっと続いている、このピンクのちっちゃいね、レンジの中を、今まあこう推移しているような状況。一回抜けたんですけどね、全戻しが行われて、またこのレンジの中に戻ってきてしまったと。で、このレンジのね、今、加担値、25,700 ドルかな ?25,700 ドルを、とにもかくにも、頑張って水平のサポートラインとして頑張って機能はしているわけでございますけれども、まあ今のねこの状況から見ていくならば、さっき言ったように中国の仮想通貨全面解禁、もしくは現物 ETF っていうねビッグニュースが流れてこないと、このね嫌な相場感っていうのがまあ払拭されていかないんじゃないかと。そうなるともう今年いっぱい、最悪な形で言うならば来年のね反撃前、あのね2024年の3月あたり、2024年の2月か3月あたりに、今、申請が出されている現物 ETF の最終判断期日になるらしいんですよ、2024年の3月あたりが。だから
から、そこと、あとはビットコインのね、あの半減期っていうのが2024年の4月。だからその、最終期限の1ヶ月後に半減期が訪れるという形になりますから、そこに行き着くまでね、ずっとこういったもう弱い相場感が続いていく可能性があるっていうのはちょっとビットマン TV 思っているところ。だから今年、どうでございましょうかね。この悪い雰囲気を払拭させる他のニュースがね、出てくればそれはいいんですけど、なければ、もうこの相場感が、ちょっとあと半年間ぐらいはね、続いていく恐れがあります。そうなると、上げる要素はない。上がっていったとしても、短期でね、トレードをする方々は当然決済するわけですから、下への圧力がより一層やっぱり高まってきてしまう。というところを加味するならば、ビットマン TV は$25,000っていうのを、もうごめんなさい、残念ながら割れ込んでしまうんじゃないかっていうね、とにもかくにも予想は立てております。で、そうなった場合、だから$20,000っていうところが次の焦点にね、当てられるでしょうから、そこでの動きがどうなっていくのかっていうのが次また注目されていくところ。まあとにもかくにも、まあ何べんも言ってあれなんでございますけれども、まあこの2万5000のね、今耐え切っているラインっていうのは割れ込んでいくっていうのが私の予想でございます。来年のまあ今年いっぱいね、耐え切れればいいんですけど、割れていくんじゃないかなっていう感じもするですから、2万ドルへの急落っていうのは、まあ、とにもかくにもね、注意しておくべきかなというふうに思っているところ。で、ビットマン TV は、一応もうこのね、$25,000での反発取りっていうのは、もう一応ね、終了しました。もういつ落ちてきても、まあ、なんかこう、雰囲気としてはおかしくないんじゃないかと、日足も見ていただいたらわかるように、短期の移動平均線もね、上からぐーっと覆いかぶさるようになってきておりますし、やっぱり若干抵抗として機能しておりますから、それを、ちょっとね、パトカーが、ごめんなさいね、それを加味していくならば、より一層ね、この日足短期の移動平均、まあ、今、ドルベースでいくならば、$26,300あたりかな、このあたりもまたまた今もう壁となってね、意識されてくるようになるでしょうから、そうなればより一層上から押さえつけられる圧力強くなって割れ込んでくる可能性がある。だからちょっとビットマン TV もこの2万5000ドルでのトレードっていうのはちょっとこうね、もう今回は控えようかな、ロングインっていうのは控えていこうかなっていうふうに思っているところ。もう割れ込んできてからの、戻りでの売り、逆にね、ショートインを考えていくべきところかなと。うん、2万5000割れ込んでからの、ちょっとした反発があると思いますから、割れ込んできてからの戻りでの売りですね。これを一つね、私の中でシナリオとして考えている、トレードシナリオとしては考えているところで、もしそのシナリオ通りに行かずに上に上がってきちゃった場合ね、上がってきた場合はいいですか、上がってきた場合はこれ前から言っております通り、このピンクの岩盤帯を抜けて上ある程度抵抗がないので、それを加味するならば28,000、それこそ200ドルあたりぐらいまで、28,200ドルあたりぐらいね、週足の短期もちょうどいますから、28,200ドルあたりぐらいまでの上昇っていうのは一旦見ていける可能性がある。うん、だからまあロングをするんであれば、まあ26,800ドルのピンクの岩盤を抜けてからの28,200をちょっとロングで、ほじほじ取っていこうかなっていう感じで、ここでの決済もう短期で勝負かけていくような形になると思いますから、このフェーズはね、28,200あたりできちんと決済をして、逆にもうちょっと高めの、もともと機能をしていたこの大きなピンクの岩盤の型、28,600あたりでの戻りでのショートをかけていくみたいなのが、このまま落ちきらずに上がってきた場合のトレード戦略として私は考えております。まあね、結構ね、まあそのライン的なものは分かりやすいと思いますので、なんか中途半端なところでね入っていくと、それこそね、狩られる可能性がありますから、こういった時はね、ちょっとこう分かりやすいポイント抜けてからとか、わかりやすいポイントに到達してからとか、そういった形でやっていくのがいいかなというふうに思いますので、今言った値打ちはね、ちょっと注目しておいてください。一応ピンクの岩盤の上端は26,800ドル、うん、これを抜けていけばちょっとしたロングチャンス、短期ロングチャンス、28,200から300あたりまでの短期ロングチャンスが訪れます。ただあまり長く付き合うのはちょっと良くないかなと。この上のね、分厚いピンクの岩盤はもともとレジスタンスからのサポート転換ラインとしてやっぱり意識されてますし、上をねやっぱり中期であるとか長期の移動平均覆いかぶさってますから、それこそ一発抜けっていうのはなかなかないんじゃないかなというふうに思う。それを加味するならば、この部分っていうのはショート優勢に今なってると思いますからね。28,600ドルあたりっていうのはショートインの、チャンスネイチとしては意識できるところでございましょう。はい、で、次行きます。ちょっとね、時間軸を長くした場合、の動きもね、やっぱりこう、正月からずっと、今年ね、2023年明けからずっと強い相場が続いていたんですけど、そのね、サポートラインも、やっぱり黒いね、サポートラインもしっかり実体として割れ込んじゃいましたから、それを加味するならば、28,600あたりは、本当にショートのね、大チャンスネイチになる可能性が大でございますので、ここはね、意識しておいてください。よろしくお願いいたします。はい、で、次行きます。次はこちら。ビットコインがキングなら、イーサリアムクイーンでございます。キモ、よろしくお願いいたします。お願いいたします。いきまーす。はーい。イーサリアムなんでございますけれども、ただいまの価格が1632ドル付近。あまりね、よろしくない。短期的にね、作られていた安値切り上げの黒いトレンドラインも実態としてちょっとこうね、割れ込んでいるような状況になっておりますから、ちょっとこれはもう本当に下落注意報がビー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 なりまくっている。明日、明後日あたりに、このね、日足短期の移動平均、青いラインが上からぐーっと追いついてきたら、いよいよグリーとね、実態として落とされる可能性があります。まあ、髭まで髪
にしていくならば1400ドル前半までパリーンと一瞬落ちてくる可能性がありますので、ちょっとイーサレムに関して言うと急落注意という形で意識しておいてもいいかなと。で、まあ今、あ、ちょっと今これね、週足見ていくならば、週足の一応中期の移動平均、この黄色の50日のね、週足移動平均がなんとか、まあ下髭、はちょっと抜けてるんですけど、戻し戻しで耐え切っているラインですから、なんとか救われている面としたら、週足レベルで、この黄色のラインを実体割れしていないっていうのが、ちょっと今なんとかね、救われているところなんですけれども、短期的な日足で見ていくならば、ちょっと実態としてはこれ、右上がりのトレンドライン割れ込んでおりますから、当然これね、よろしくないところかなというふうには思います。まあちょっとこうね、ヒゲを加味していくと安値は切り上げてるんですけど、実態で見ていくならば切り下げてるんでね、これ加味していくとちょっと下割れをね、やっぱりこう起こしていく、危険シグナルが出てるんじゃないかなというところでね、意識しておくべきかなというふうには思います。4時間もちょっと見ておきましょうか。4時間ね、短期の移動平均乗っかったんですけど、また実態で割れ込んでますから、まあ相当ね、力はまあ当然弱いと思いますよ。これはね、下にほんと落ちてこないのが不思議なぐらいっていう感じ、今ビットマン TV が見て思うのは、下になんで落ちてこないのかな、とかもう落ちてくればいいのに一気にってね、思うところなんですけども、まあゼロにね、まあ、なることはないかなというふうに思いますし、落ちてきたとしても一応コロナ期から引かれているサポートライン、この一番下の黒いラインっていうのが1420から30ドルあたりにいます。ここが最大の押し目ポイントになるかなというふうな感じだから、まあ、先物関係勝負していくならばビットマン TV はもうこの1430あたりまでちょっと引っ張っていく、ロングポジションはね。で、あとはもしこのまま落ちきらずに上にクリッとね、押し戻されて上がっていくんであれば1720ドルを超えたら、まあ、ちょっとロングインをね考えて1780ドルあたりのこの短いね、フェーズを狙っていく、ドタンキー勝負をしていくかなという感じ、まあそれぐらいかなというところで、まあ、上に上がってきてね、実態で1720から30を超えていけなければやっぱり1700ドルが壁になってまた押し戻されてくる可能性があるので、一応ね1720ドルあたりっていうのは抜けていけばロングチャンス、抜けられなければショートチャンスとして、これかなり境目となるラインでございますから、ここでの1700ドルでの上がってきた場合はですよ、攻防っていうのは見ておくべきかなというふうに思います。上のヒゲブリーとつけていくんであればショートで入ってね、下落を狙っていくっていうところでも戦略としては一つありなラインかなというふうに思いますので、1720ドルラインっていうのは注目ポイントに値するでしょう。落ちてきたら1430ドル付近がね、ロングチャンスの場所としては認識できます。はい、で次行きます、次行きます。次はこちら行きます、行っちゃいます。皆様の皆様の大好きなアルツの、アルツのお時間でございます。私も大好きでございます。いや、お願いいたします。お願いいたします。いきます。はーい。リップルなんですけれども、ただいまの価格が 0.50171 ドル付近を推移しているような状況。まあ、0.5 ドル。まあ、重要なね、まあ、もともとラインだったんですけれども、上に抜けて、ちょっとね、サポートラインが上がっていったかなという形で認識はしておりました。だからちょっと、この、黄色のライン、もともと 0.5 ぐらいに引いてたと思うんですけど、ちょっと引き上げて、行ってました。もともとレジスタンスとしてパリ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 効いてましたから、まあ、反転サポートとして機能してくるだろうと。ただちょっとそのサポートラインとしての意識がかなり薄くてね、下に割れ込んでしまって、もう一回これレジスタンスとして機能しているっていう側面になっております。だからまあ普通に考えていくならばね、 0.55 ドル付近、この黄色のライン付近まで上がってきてから押されて下落、戻りでの、売りチャンスっていうのは 0.55 ドル付近で、今じゃあそこまでね上がってくる力があるのかってことなんですけど、まあ日足としてもね、見たとしても、もう上上がる推進力が今ほぼなくて、短期の移動平均も、長期と中期を上から下にデッドクロスを起こしているような状況ですから、より一層上値がね、まあ当然重くなってくるところ、この短期の移動平均がまた邪魔になってきているので、それがね、上値を抑えているところだから、上がってきたとしてもそこまで力なくもうすぐ落ちてきてしまうみたいなね状況になっている。そして、週足も見ておきましょう。一応週足がね、こういった形、週足の雲の下端付近が 0.42 ドル、まあね、リップルに関して言うとね、この0.42 ドルっていうのが、まあ引き目で見た場合結構すぐわかるかなというふうに思いますけども、レジスタンスからの抜けてサポート、サポート機能してます。下に抜けてまたレジスタンス、上に抜けてサポートってなってますから、で今回のね大幅下落に際しても下髭でパーンとね跳ね返されてますから、この 0.42 ドルっていうのを、の上で推移できるか割れ込むかっていうところが、とにもかくにもこのリップルに関しては注目ポイント。 0.42 ドルを割れ込んでしまうと週足の雲も全部下割れを起こしてしまって、おそらく 0.3 ドルに向かってね下落開始してくるんじゃないかと。だから 0.42 ドル付近っていうのは現物並びに、まあなんとか耐え切っているラインとして今までずっと意識されてますから、ここを耐え切ってね上もう一回、上がってくる起点となる場所になる可能性がありますので、先物とかもねちょっと勝負してもいいところなのかなっていうのは思うけれども、ちょっとねこう今の雰囲気で見ていくならば、この急騰をした、SEC との裁判がいい結果に流れていて、バリーとね、一気に1ドル付近まで上がっていったんですけども、それを、もう、下落下落でも全戻ししていっているような状況、調整にしては深すぎますから、して、半値戻しはもう全値戻しっていうぐらいですから、もう今本当にそこに向かっていってるような状況ですので、ちょっとこれね、もう一回 0.42 をアタックしても全然おかしくないような状況。で、
だから 0.42 の上で推移するか、とにかく下で推移するかっていう問題ですから、現物をね、購入していきたい方は 0.42、あたりでちょっと現物を購入。で、割れ込んだとしても 0.3 ドル。ここで、一つね、現物を買い集めていくっていうのは戦略としてもありなのかなと、現物保有としての長期戦略としてはね、ありかなというふうに思います。まあ、先ほどもね、ニュースに上がってきてましたけれども、クジラ様たちもね、このリップルに関しては集めているみたいなニュースが出てきておりましたから、まあ、そこに乗じておいてもいいのかなと、もう上に上がっていくシナリオに関して言うと、まあ、0.67。ですよね。この青いな、まあ、黄色も当然意識されてくると思うんですけど、それより色濃い 0.67 から 0.68 を抜けていってからの、この右下がりの黒いトレンドライン、ここでの攻防、とにかくここでの攻防が、一つね、まあ、リップにとってはものすごく、重要な値打ち付近、1ドル付近っていうのが重要な値打ち付近になると思いますから、そこを抜けてからね、先物関係の方々はトライしていってもいいんじゃないかなというふうに思いますので、そこはね、一つ、長期的な、先物チャレンジっていう考えでいくならば、そこまでちょっと待っておいてもいいかなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。今無理して、リップに関して言うと、先物関係のね、取引をするような通貨でもないんじゃないかなという感じ。それよりも、今、下に落ちてくる可能性の方が高いかなと思いますので、0.42 と 0.3 ドルでの現物購入というのをちょっと考えておく、通貨になっていますよというのは意識しておいてください。0.3 ドルはそもそもかなり長い間機能していた水平サポートなんで、この 0.3 ドルに関しては、FX 関係反発狙いでパーンとね、一発、ちょっと土短期かもしれませんけれども、入れていってもね、いいかもなというふうに思いますので、下に落ちてきた時は 0.3 ドル、先物ロングイン。上に上がってくるんであれば、もう 0.9 ドルあたりを超えて、この黒いトレンドラインを上にブレイクしていってからのロングインっていうのはね、推奨でございますのでよろしくお願いします。挑戦にしてはちょっと深すぎますので、下落注意でございましょう。はい、で次行きます。次は MV をね、見ていきたいなというふうに思いますよ。 MV いました。元素騎士ですね。行きます。元素騎士なんですけれども、ただいまの価格が 0.03568 ドル付近、 0.035 ドル付近かなを推移しているような状況でございます。でこの通貨に関してはね、まあ、ちょっと気になるところがありまして、まあ、価格はねぐんぐん落ちてきてるんですけれども、出来高がね、なんか最近バリーと増えていって増加ずっとちょっとしてるんですよ、右上がりに。だから出来高はね、価格に先行して現れるって、まあオーソドックスに言われてますから、そういった意味でもちょっとね、出来高が上がってきている、価格にね、いい影響が出てくる可能性がありますよねっていうのはちょっと意識しておいてください。価格のね、変動がちょっと出てくるかもと。であとはMACD 線、これも日足レベルで見ていくならば、ちょっと見ておきましょうか。右上がりで悪い形ではない。ロースカーシャー右上がりだけれども、 MACD 線並びに RSI もね、右上がりになっている。結構全部のチャートが下ですよ、下のチャートが右上がりになってるんですよ。ロースカーシャー右下がりですけれどもね。であとは、ADXDIE ライン、一番下のチャートですね。これ見ていくと、緑と赤と、青っぽいラインがあると思うんですけど、緑は、プラス DI ラインといって、上昇トレンドの強さを表すんですよ。で、赤いラインは、マイナス DI ラインといって、弱気トレンドの強さを表すんですよ。で、青いラインは、そもそも、強気とか弱気とか関係なしにトレンドの強さを表すんですよ。で、それを加味していくならば、今のこの状況ね、価格右下がりなので、弱気のトレンドが強いっていう意識で持っていいんじゃないかなというふうに思うんですけども、これもなんかちょっとおかしいじゃないですか。だって、価格右下がりで弱いはずなのに、緑のラインがぐっと上に上がってきて、赤いラインは下に落ちてきてるんで、強気相場のトレンドが強いっていう示唆が今出てるんですよね。で、青いラインも、これかなり強いっていうね、サインが出てますから、もしかしたら、出来高の増加でしょ?これもしかしたら何かしらの動きがね、近々起こるかもしれませんから、ちょっとそこ意識しておいてもいいんじゃないかなというふうに思います。OK でございましょうか。MV ね、もしかしたら何かしらの動きが出てくるかもよって感じ。もうずっと、もう赤でね、陰線をつけてきたところ、ようやく最近ちょっと値動きが、右下がりから落ち着いてきて横ばい推移になってきていて、さっき見た日足レベルで価格は落ちてきているけれども、各種ね、こうデータ関係は右上がりになっておりますから、ちょっとダイバージェンスを起こしているような状況ですから、ちょっと相場感が変わってくるかもねっていうのは意識しておきましょう。よろしくお願いいたします。跳ね上げていくんであれば、やっぱりこの雲の上端がね、日足レベルでいくとちょっと邪魔になってる側面があると思いますから、 切り板0.1ドルを超えていくような大きな上昇がパリッと一発あれば、様相がもしかしたら一撃ね、変わる可能性がありますので、ここはね、よろしくお願いいたします。まあそこぐらいかな。 MV ね、ちょっと気になるところ、出来高も上がってきている、データもガーッとね、 MACD RSI も右上がりになってきていて、そして ADXDI ラインっていうのもちょっとなんかね、全然違う、ね、動きをしてます。チャートは右下がりなんだけど、強気相場のトレンドが強いっていう示唆が出てますから、ちょっと何かしらの動きが出てくるかもというところでね、押さえておきましょう。なんだこれはという感じでね、ございます。はい、で今日の最後見ておきましょう。 MV ね、ちょっといい形かもしれませんよ、いい感じになるかもしれませんよ。で今日の最後はソルを見ておきましょう。ソルなんですけれども、ただいまの価格は 19.6 ドル、もう一言で言いましょう、割れちまったです。割れちまったとね、割れちまったというのがこのソルに関する感想。重要なこの赤いライン、まあ、20ドルっていうところが
結構意識されていたサポートラインだったんですよね。やっぱりもともと水平のサポートラインで、まあ直近でも結構機能してたじゃないですか、この20ドルっていうところ。だからそれをもう実態として下に割り込んでしまって、そして冷やしレベルで短期が長期を上から下デッドクロスを起こしてますし、相場感としてはもう全然よろしくない。で、下に割り込んでしまって反転レジスタンスラインになっちゃってますから、上のヒゲつけて下に落とされ押し戻されてますからね。これそういう意味合いでいくと、もうちょっと下を掘っていく可能性がある。このトレンドラインですね、年明けからずっと続いていた安値切り上げのライン、17ドル付近まで一旦下をね試してくる可能性がありますので、ソルちょっと警戒注意報が出ておりますから、まあ、警戒注意報下落警戒、警報がね出ておりますので、よろしくお願いします。FX 関係で話を進めていきたい方はもうロングじゃなくてショートですね、これはね。まあ21ドルあたりとか上のヒゲつけて押し戻されてくる可能性が、だからちょうど今ぐらいでショートインする。で、上に上がってきた時に、まあ、このデッドクロスありますので、21ドルあたりでちょっとショート積み上げていく。で、もし上に完全に抜けていっちゃったらもう損切らしていかないといけないんですけど、今のこの相場環境で上に抜けていく力があるのかなというふうに思いますから、これは下目線寄りとして意識しておいてもいいかな。だからショートチャンスですよね。利益確定目標値は17ドルあたりっていうところを一つね、ショートの目標価格として意識しておきましょう。で、逆にこのね、年明けから引いている黒いトレンドラインというのは、押し目買いラインとしてやっぱり意識されてくるでしょうから、17ドル付近に差し掛かっていったら、ショートを利益確定して逆にロングに持ち帰って上への上昇をね、ちょっとこう狙っていくみたいな形でやっていくのが綺麗な取引になるんじゃないかなというふうに思いますので、まあ綺麗な取引ってね、なかなかできるもんじゃないですけども、理想系の取引になるんじゃないかなというところで意識しておいてください。それはショートチャンス、17ドル付近まで落ちてくる可能性があります。はい、それではね、本日の配信は以上となります。そして明日の配信なんでございますけれども、明日もね、滞りなく元気ピンピンマンでやっていこうかなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。はい、それでは皆様、今週ね、また今日から始まりましたけれども、明日からもバリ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 頑張っていきましょう。気づいたらすぐ週末が来て、そして秋になって冬になってね、2024年仮想通貨業界にとっても皆様の資産にとってもね、いい年が訪れてくるかなというふうに思いますので、笑顔でね過ごしていきましょう。はい、それではね、本日以上となります。またまた皆様、次の配信でお会いしましょう。では。